分かれるな、その喧嘩して。ちょっともう限界っす。限界っす。あ、限界そう。同性限界止め方が違うっす。もうお前ら破局だな。こいつの全てのネタはあるっす。死って言ったらお前。はい。おはようございます。久しぶりの作業。ちょっと今日は二日酔いで体調悪いんですけど、堀川くんの足場の組み方でも見ようか、久々に。おぉ、すごいな、でもここだ。大変だな、あっちやこっちやな。こいつも、それと言ったれよ、お前。私はもう結婚するときにこういうの持ってくんだぞ。知らないと思うまでいい。何も言ってねえよ。何も言ってねえよ。自分からできないことは言わないですよ。分かれるな、その喧嘩して。ちょっともう限界っす。限界っす。あ、限界です。そう。同性限界、はい、そう。ほら、やっぱり。家でのやつを見せてあげて。そう。だけど昨日、迎え呼んどったよな。昨日、ナイターゴルフ行って、で、ラーメン屋でラーメン食って、10時ぐらい帰ってきたの。ぐらい迎え来れるんですけど、友達と遊ぶって言ったらしい。遊ばなかったの、結局やめとって実家行って、うん、まあ、もう家帰ってゆっくりしとったら、うん、迎え来れるって帰ってきて。あ、本当。これ普通に LINE で言っとるんですよ、迎え来れるって言ってるんですけど、このなんか言い方じゃないですか。来れるだって来れるくないですか。だなんかでも LINE ってそうじゃない、 LINE の受け取り方じゃん。ああ自分はどういうとこってからだけど、ミオは迎えに来れるみたいな。意味が分からなくないですか。意味分からんすよね。お前らの会話なんで分からん、俺はそれを。お前はどういうふうに送ったの。え、来れるみたいな。謝ったじゃなかったの。絵文字も何もない。迎えに来れるみたいな。絵文字なんてつけます。来れるはてなす。使わない。使わないですよね。その後についたら逆にキモいでしょ。いやいや、クエスチョンなんて絵文字つけてもいいの。いいよ。え、おかしくね。迎えに来れるクエスチョン。汗汗みたいな。そう、なんか可愛い文字あるよ。ここ。止め方が違うっす。もうお前ら破局だな。同棲してどんだけだ。3ヶ月。同棲2ヶ月破局って動画作ったよ。いや、また破局3ヶ月になっちゃう。同棲3ヶ月。多分あれから1ヶ月とか。あ？だけどだいぶ違うだろう、一緒に住むと。女と初めて住んだ。お前。いや。3回目です。3回目ミオの前に行っていいの。そうですよ。3ヶ月、うん、あと4ヶ月ぐらいです。やべえでしょ、リーチや。リーチや、リーチや。ここ超えたら。でもこれがダメだったら、原因はもうこっちがちょっとありだよね。それはわからん。いや、ある。大体男はその3ヶ月ぐらいで相手見て、あ、もう無理だなってなったら無理だよってことだろ。逆には判断に4ヶ月かかったってことでしょ。そうです。だから別に女がそういう女男だけがなんか俺に合わせるみたいな感じは嫌だな。いや、そんなことないって。そういうとこある。いや、だって今の言い方はそうじゃない。この顔この顔うるさいな。今の言い方で普段の生活じゃなくて、うん、今の言い方がそのなんか男が判断するってなんかもう。いや、じゃあ男も女も判断するけど、いや、それは分からないよ。あの同棲が終わったけど別に女が出た可能性もあるし、別にじゃあもう別れようぜって言っても、まあ、別れて終わったのか、ただ単に終わったのかあ、き、あ、女してる。気になる、気になる。気になる。あ、気になる、気になる。なんだお前、いつよ。お前、もうちょっと仕事テンション上げろよ、お前。彼氏の話だったら、マジ、前のめりだよな。気になる、気になる。あ、リュウジ、リュウジ。ちょっとだけ。もう、バレる。そういう話になっちゃったんですか。勝手に決められた。お疲れ様でした。あ同棲3ヶ月してからもう別れる。こいつが同棲は3ヶ月と4ヶ月で3回目やって。3回目同棲がね。あ、お前同棲したことある。ない。女と、はい、いきなり一発行ってた。一発目で一緒すんだことない。ない。読みどんかない。ネタ持ってるのお前。はい、もうこいつの全てのネタはあるし。死って言ったらお前本当に隠しちゃうみたいに見えるぞ。隠してないですよ。隠してないですよ。今の言うけどな。今も絶対、今日夜絶対聞くだろう。今日結構僕が声が裏返っとったんで隠してないっすよ。隠してないっすよ。めちゃめちゃ裏返ってんやんかお前。
これで何その3ヶ月4ヶ月は何じゃ質問があった。あ、2週間2週間そ一緒住んだうちに入らんだろ。カンタと住んどって、うん、2人住んでるじゃないですか。そこに女を連れてきたんですよ。おそれが2週間で3人で住んだろ。それお前どうすんじゃねえじゃん。共同生活しちゃったんだから家帰っても喋らんかったんだよ。なんで。いやもうお母さんになってますよ。あ、そいつがご飯作ったりして絶対。あ、そいつが小遣いもくれたんだよ。どういうこと。え、なんかめ僕が19の時なんで27なんですよ、うん、あっちが。あ、そういうこと。え、金持っとったんですよ。お前だっせえな。あ、19なんで本気によるんですよ。俺3歳から一人立ちしてるよ。一人立ちしましょう。一人立ちしてるよ。本当は貴重だよな。貴重だよな。本当は頭悪いんだな。なんか女に対してるんだ。結局飲みが大事なんて何しろどこに行くのも飲みに行くんだよ。女と女と行かんだろ。自分の女がおっても飲みに誘われたらそっちに行く。あ、まあそういう、まあ、あ分かるよ分かる。飲みが大事なんじゃないの。お酒じゃないの。結局そこに付き合いが大事。いや違うんですよ。女ですよ。あ、そっち。お前そっち。いや違うっす。付き合いです。そっちです。付き合いじゃなくて、女の子の店に来たりとか。でも居酒屋とかでも行くんじゃないの。いや、そうっす。いや、最初じゃないですか、それは。それ酔っ払うための口実ですよね。違うっすここ3年ぐらいは居酒屋です。で、そだいぶ昔はやっぱ女を求めてましたけど、ここ3年は居酒屋です。今女を求めてます。はい。お前今日テンションおかしくね。昨日どうも調子悪かったけど豊かに負けたんですよ。夢でも出てきて、僕、昨日。豊かに負けたの、はい、俺と豊かと、安井だ、全部先輩じゃん。だから、なんかもう、出れ嫌いな人の分かったもん。なんかもう、全然まっすぐ飛んでからし、当たらん。って感じだったら、お前、シューッ、ダメだな。帰ってきたら笑いながら、俺、プロゴルファーになるわ。いや、それ酔っ払ってました。お前って人やんけ。はい、いや、練習マジ行くし、これから。お前、口ばっかやな。カンタめっちゃ言ってるらしいよ。あいつ、コツコツケースもね。あ、ほんと？抜かれるな。いや、まず生まれつきのセンスが違うんだよ。だってやっぱりそうじゃないですか。こいつでもすごいよ、センスが。どんだけ練習しても上手くないやつはならないじゃないですか。バーンって山の方からバーンってなんか150ヤードぐらいとかバーンって乗せるときあるもんな。すげえな、こいつプロみたいな球打つときあるもんな、たまにな。背もあるな。背もあるな、こうなんか、ちゃんと縦振りできとるもんな。下手くそやな。どうせの話はどこ行った。え、今はずっと思ってるよ。これの話もいいんだけど。どうせの話来たよ。どうせの話の。どうせは本当に向いてなかったっす。2回目はどうだ、どうなの。2回目は動きして。お前が、はい、一緒住んでたけど。終わったっす。4ヶ月ぐらいです。あ、本当。会社入って。はい。あれ、そんなに。6ヶ月つけます。そう。変わるやつ。まだ変わるんです。だって今な、どんだけ1年経つの。10ヶ月ぐらい。イラついてる、イラついてる。めちゃくちゃイラついてる。なんでイラついてるの。その話知ってるもん。だってでもイラついてるだろ。全然、だってもう聞いたことある話じゃん。あ、そういや、ちょっと全然俺話変わるけど、なんかリュウジがすごいなんか変わったって。お前に聞いたのか。あ、そうです。リュウジがめちゃくちゃ良くなった。どういうこと。いやだけど昨日なんかお前のこと言ってたらハメだったの。リュウジうまくやったんかって俺も心配だよね。もちろんうまくやったんかって顔見るといいじゃん。でも会ってすぐだよな。リュウジうまくやったんかってちゃんと話し合ったんかって言ったら、よっ、リュウジさんめちゃくちゃ変わったんすよ。そうそう、で何を変わったのじゃ。最近動いてんですよ。いやでも俺らこないだ時携帯いじっとったぞって言ってな。2人で話し合ったのお前マジで。話し合ってます。2人で、はい、まあいい意味でな、やってらんと、まあ、よくならんか。絶対誰に苦労しちゃう。足場うんぬんより、まずもうみんなのあれを変えてかんと、気持ちを。どうぞ。細かいとこから、まあ、トラックをきれいにするとか、うん、もう何でもそうですけど、うん、そこから徹底的にしてやらんと。お前にやったりよ、そこ。はい、そこチーム分けしていいじゃん。そういうのは俺が担当するわ。本当は責任者は言わん。お前って汚いじゃん。じゃあそういうの得意じゃないじゃん。だから俺にとって本当に今の仕事って最強じゃん。めちゃくちゃ細かいからです。誰が言うかだよな。ジョージ絶対するんだよな。帰らせんやん。絶対綺麗ですよ。帰れんと思った。楽しみだ。1週間後ぐらい俺トラック検査行っていい。もう明後日ぐらいからいいんじゃないですか。本当に今日行ったらすぐ今日綺麗になる。じゃあ封じできないな。毎週金曜日はドバを綺麗にしようってなって遅くなってます。
それは決めたんだ。普段から綺麗にしてくる。それを習慣づけても、ちょっと現在行こうか。楽しみだな、じゃあ来週いつまで続くか。ドバの検査がなくなるか、お前らが発覚するか、どっちが先か。全然関係ないどっちが先か俺楽しみ。ドバはドバドバ、そう、でもみんなサボり始める。お前ちょっときつすぎるでしょ。つぶれんじゃん。全然きつくないですよね。なんで俺に言った今。お前が決めることじゃない。普段のミオカたち見てる。お前が決めることじゃない。いや、マジきついっす。お前はどう思う。マジできついっす。そう、お前、うん、そう、前同棲した人はどう。ちょうどよかったっす。あ、怒らんの。怒らんかったっす。オブラートに包んであったっす。言葉を包んであったって感じ。包んでくれたみたいな感じだけど、置いてあったから、オブラートに包んであったって。だからこっちは風邪薬を直で飲むタイプなんですよ。どういうこと。あれ、ボリボリって感じてくれくれみたいな。ああ、そういうこと。で、街はオブラートに包んでどうぞみたいな。あ、ほんと、お水も用意してない。あ、そうです。シャリの方がいいかなみたいな。ひどいよ。家での様子、マジ見せたい。見よ、それだったら。逆に俺も見せたい。は、じゃあ家1個する？いいよ。家ですごいっすよ。いや、先行行くなよ。週1本決めたから。まずそこも責任者だ。週1本担当して、やっぱ収録にした方が、フォロワーも増えるじゃん。だから週1本担当しろよ。まあ、ショーのプライベートで見るとすごい。まあ、現場でもいいんだよ。だけどこいつ一番嫌だ。一人で来いってさ。そんな顔してない。そんな顔してない。変わりかい。そんな感じです。そうですよね。嘘、マジ。次回じゃあもう本当ガチファイトしようか。戦国を決めて、ね、本社でやろうか。はい、じゃあ最近ねちょっとくだらんことばっかちょっと視聴者の皆さんにも迷惑かけておりますが、ちょっとこれからまた力入れてやっていきますんで、ぜひチャンネル登録。あ、この2人の喧嘩な。この携帯の喧嘩。今日久々に作業とのこあるんだけど、最初の1分ぐらいでもうなんかこの会話にしちゃったから。ちょっと見ようかなんか言っただけで。でももうこれも破局だろう。なんで？なんか俺近いなと思うよ、見てたら。お前、早く。まあでも予想だからね。攻め合ってる、攻め合ってる。心配、俺は心配しとるんだよ。大丈夫。心配も。カメラの向こうのあいつ、本当に視聴者見せてよな。こっちはさらされてるけどな。そうですね。はい、じゃあ、チャンネル登録、ぜひしてください。お願いします。お願いします。足場の回答もやってますので、ぜひ声かけてください。はい。お願いします。あとは、まだ飲み会、ゴルフ、コンペ、3月 ?19 日。19日。あ、マジ？結構、うちのメンバーみんな結構行くだろ。みんな。お前は行かんの？何の話ですか？ゴルフ、ゴルフ。ゴルフは行かない。結構でもみんな、今、ペコちゃんも練習してるからな。ペコちゃんは、なんか、カンジさんについていくだけって言ってた。あ、コンペとか参加しない。言ってた。お前は確かこの間コンペの時、風邪かなんか引いて休んだよな。あれ、ケビオっすよ。ケビオだよな、絶対な、こいつ。マジで見えから、こいつ。絶対ショート出るんだったら我慢して言ってたよ、あいつ。ショート二人で大阪って、ちょっと薬飲んでいけるかなーって言って。実薬飲んでいけそうかなーとか絶対言う。だけどもう、ゴルフなんかもう全然やりたくないもん。いい入れ、ちょっといい入れとか言って。何も言ってたと思ったもん、俺。こっちもいいよ、と思って。いいよ、行けよ。もう無理。そんな言い方してる。言ってるからお前。普段から毎日言ってるから。エミリー。ちゃうじゃん。あれオブラートに包むよ。エミリー。いや絶対無理。エミリーそういうの無理。やってない。顔がまず。動画一人撮ってくれじゃん。エミリー。ちょっと無理だって。ちょっとタイトル決めてくれじゃん。無理。本当だろ。ゴルフだろ家でも。マジだろ。本当あの無理でいいけど。マジ無理だろ。なるじゃん。でも発音はそうだよ。無理ーって。無理ーって。ちょっと優しく言うな。ちょっと俺。おい、もう閉めようか。せーの。